ご視聴ありがとうございます。本面受験用の本面が不安な人のために作りましたのリニューアルです。5回に分けて100問を制作中です。それでは始めます。問題1、高速自動車国道の本線車道では、三輪車と牽引車を除く普通自動車の法定最高速度は、乗用自動車は時速 100km、貨物自動車は時速 80km である。高速自動車国道の本線車道では、三輪車と牽引車を除く普通自動車の法定最高速度は、乗用自動車は時速 100km、貨物自動車は時速 80km である。答えは、×です。普通貨物自動車の法定最高速度も時速 100km です。高速自動車国道の本線車道では、標識などで速度規制が行われていない場合の普通自動車の法定最高速度は、乗用自動車と貨物自動車の区別はなく、どちらも時速 100km です。ただし、普通自動車でも三輪の自動車や牽引自動車は時速 80km です。問題2、身体障害者用の車椅子で通行している人がいるときに安全な感覚があったので、徐行しないでそのままの速度で通行した。身体障害者用の車椅子で通行している人がいるときに安全な感覚があったので、徐行しないでそのままの速度で通行した。答えは、×です。歩行者のそばを通行するときは原則として安全な間隔を空けて通行します。その場合は徐行の必要はありませんが、安全な間隔が取れないときには徐行しなければなりません。しかし、身体障害者用の車椅子など体の不自由な人や子供が一人で通行している場合などは特に注意して一時停止か徐行してこれらの人が安全に通行できるようにしなければならないことが定められています。これらの人は交通の危険に気づけなかったり安全な行動が遅れる恐れがあるので、間隔が取れるような時でもそのままの速度で通行してはいけません。問題3、標識により追い越しが禁止されている場所では、自動車や原動機付き自転車を追い越すことはできないが、軽車両であれば追い越すことができる。標識により追い越しが禁止されている場所では、自動車や原動機付き自転車を追い越すことはできないが、軽車両であれば追い越すことができる。答えは、○です。標識により追い越しが禁止されている場所やその他の追い越しを禁止する場所では、車は自動車と原動機付き自転車を追い越してはいけないことが定められています。そのため追い越し禁止場所であっても自転車などの軽車両は追い越しをすることができます。問題4、3車線の車両通行帯のある交通整理の行われていない交差点を原動機付き自転車で右折するとき、自動車と同じ方法の小回り右折をした。3車線の車両通行帯のある交通整理の行われていない交差点を原動機付き自転車で右折するとき、自動車と同じ方法の小回り右折をした。この問題は環状交差点を除いてお考えください。答えは、○です。原動機付き自転車の右折方法は、交通整理が行われていない交差点では、自動車と同じ小回り右折をします。そして、原動機付き自転車で2段階右折をしなければならない交差点は、信号機などで交通整理が行われている交差点で、2段階右折をしなければならない標識があるか、信号機などで交通整理が行われている交差点で、車両通行帯が3車線以上ある交差点です。このように原動機付き自転車の2段階右折は信号に従って進みますので、信号機などで交通整理が行われていない交差点では、たとえ車両通行帯が3車線以上あっても自動車と同じ小回り右折をします。問題5、近くに交差点のない道路で緊急自動車が近づいてきたので、一時停止しないで道路の左側に寄って進路を譲った。近くに交差点のない道路で緊急自動車が近づいてきたので、一時停止しないで道路の左側に寄って進路を譲った。答えは、○です。近くに交差点のない道路で緊急自動車に道を譲るときは、道路の左側に寄って道を譲ります。この場合、一時停止しないで譲ることができます。つまり、一時停止の義務はなく、左に寄って譲れば良いことになります。また、交差点やその付近で緊急自動車が近づいてきたときは、交差点を避けて、道路の左側によって一時停止します。なお、一方通行の道路で道を譲るときは、左に寄るとかえって妨げになるときは右によって道を譲ります。問題6、
駐車が禁止されていない場所で、通行車両が少なく、車の右側に 2.5 メートルの余地があったのでその場所に駐車した。駐車が禁止されていない場所で、通行車両が少なく、車の右側に 2.5 メートルの余地があったのでその場所に駐車した。答えは、×です。たとえ、駐車が禁止されていない場所でも、駐車した場合に車の右側の道路上に 3.5 メートル以上の余地がなくなる場所では、駐車してはいけません。また、標識により駐車余地が指定されている道路では、その余地が取れないときは駐車することはできません。ちなみに 3.5 メートル以上の幅を空ける意味は、車の最大幅が 2.5 メートルなので、最大幅の車でも余裕を持って安全に側方を通行できるようにこの数値が定められています。そのため、道路幅は 3.5 メートル以上あっても、電柱などで実質的に 3.5 メートルが取れない場所では駐車してはいけません。ただし、所定の幅が取れない場合でも例外として、荷物の積み下ろしを行う場合で、運転者がすぐに運転できるときや、傷病者の救護のためやむを得ないときは、たとえ 3.5 メートルの余地が取れない場所であっても駐車をすることができます。問題7。高速道路は駐停車が禁止されているが、故障のためやむを得ず、十分な幅のある路側帯に駐車した。高速道路は駐停車が禁止されているが、故障のためやむを得ず、十分な幅のある路側帯に駐車した。答えは、○です。高速道路では駐停車をすることはできませんが、故障などの時に十分な幅のある路側帯や路肩に駐停車することができます。その他、高速道路で駐停車できる場合は、危険防止のため一時停止するとき、パーキングエリアで駐停車するとき、料金の支払いなどのため停車するときがあります。問題8。対面する信号が黄色の灯火の点滅をしている場合は、歩行者や車や路面電車は他の交通に注意して徐行して通行しなければならない。対面する信号が黄色の灯火の点滅をしている場合は、歩行者や車や路面電車は他の交通に注意して徐行して通行しなければならない。答えは、×です。黄色の灯火の点滅信号の意味は、車や歩行者や路面電車は他の交通に注意して進むことができることなので、徐行の必要はありません。ただし、黄色の点滅信号や赤色の点滅信号のある交差点は交通整理が行われていない交差点なので、車や歩行者や路面電車は他の交通に注意してできるだけ安全な速度と方法で通行しなければなりません。問題9。乗車定員5人の自動車は運転者も含めて大人2人と12歳未満の子供4人が乗車することができる。乗車定員5人の自動車は運転者も含めて大人2人と12歳未満の子供4人が乗車することができる。答えは、○です。乗車定員5人の自動車は大人2人と12歳未満の子供4人が乗車することができます。乗車定員とは、その自動車に乗車できる人の総数で、12歳以上の人を大人としてその人数で表され、運転者も含まれます。子供が乗車する場合は、12歳未満の子供3人を大人2人として計算します。計算の仕方は次の通りです。乗車定員5人の自動車に大人2人が乗車した場合、子供は何人乗れるか計算してみます。乗車定員5人から乗車した大人の数2人を引いて 1.5 をかけると、乗車できる子供の数は 4.5 人になります。そして小数点以下は切り捨てますので、乗車できる子供の数は4人になります。ちなみに12歳未満の未満はその数字を含みませんので、12歳は大人として計算することにご注意ください。問題10。二輪車を安全に急停止させるためには、前輪ブレーキを補助的に使い、後輪ブレーキをできるだけ強く踏むと良い。二輪車を安全に急停止させるためには、前輪ブレーキを補助的に使い、後輪ブレーキをできるだけ強く踏むと良い。答えは、×です。二輪車のブレーキは一般に前輪ブレーキはブレーキレバーで、後輪ブレーキはブレーキペダルなどでかけます。四輪車のようにブレーキペダルの操作で全ての車輪にブレーキが効く構造ではなく、前後輪ブレーキをそれぞれの特性に合わせてかける構造です。そして二輪車は四輪車と比べて重心が高く、前後の長さが短いことから、強いブレーキをかけると車体の重心が前方に移動するため、前輪タイヤの接地力が大きくなり、スリップを起こしにくくなるので、前輪ブレーキは強めにかけることができます。しかし、後輪の接地力は小さくなるので、スリップを起こさないように、後輪ブレーキは弱めにかけます。
これが二輪車を急停止させるための効果的なブレーキのかけ方です。そのようなことから前輪ブレーキを補助的に使ったり、後輪ブレーキを強くかけるだけでは後輪タイヤがスリップを起こし制動距離は伸びてしまいますので、前輪ブレーキの強い操作が重要です。とはいうものの、二輪車の種類や構造によって違いがありますが、一般的に二輪車を安全に急停止させるための基本操作として、乾燥したアスファルト路面では前輪ブレーキを徐々に強めにかけ、後輪ブレーキは弱めにかけます。なお雨天時など路面が滑りやすい時は後輪ブレーキをやや強めにかけるようにしますが、強いブレーキをかける必要がないように速度を控えることが大切です。問題11、路側帯の幅が 0.75 メートル以下の道路で駐停車するときは路側帯に入らず車道の左端に沿わなければならない。路側帯の幅が 0.75 メートル以下の道路で駐停車するときは路側帯に入らず車道の左端に沿わなければならない。答えは丸です。車は路側帯のある道路で駐停車する場合は次のようにします。路側帯の幅が 0.75 メートル以下の場合は路側帯に入らず車道の左端に沿います。そして路側帯の幅が 0.75 メートルを超える場合は路側帯に入り、車の左側に歩行者が安全に通行できるように 0.75 メートル以上の余地を空けて駐停車します。この場合、路側帯の中に車の全部が入ってもまだその左側に 0.75 メートルを超える余地がある場合は路側帯の表示に沿って駐停車します。ただし、路側帯の幅が 0.75 メートルを超える場合でも、実線と破線の路側帯や2本の実線の路側帯のある道路では、路側帯の中に入ってはいけません。車道の左端に沿います。また、高速道路に設けられた路側帯に故障などのためやむを得ず駐停車する場合は、歩行者などの通行がないので、十分な幅のある路側帯の左端に沿います。問題12、児童の乗り降りのために停止している通学バスのそばを通行するとき、安全な間隔があったので、徐行しないでそのままの速度で通行した。児童の乗り降りのために停止している通学バスのそばを通行するとき、安全な間隔があったので、徐行しないでそのままの速度で通行した。答えは×です。児童や園児が乗り降りするために止まっている通学通園バスのそばを通るときは、たとえ十分な速報間隔があっても徐行して通行しなければならないので、この問題の回答は間違いです。児童や園児が車などの影や道路の反対側からバスの方に飛び出してくるかもしれないので、その速報間隔に関係なく、徐行して安全を確かめて通行することが定められています。また、この場合、その通学通園バスの後方から追いついた車だけでなく、反対方向から進んできて、その速報を通過する場合も徐行しなければなりません。問題13、同一方向に2つの車両通行帯があるときは、速度の遅い車が左側の通行帯を、速度の速い車が右側の通行帯を通行する。同一方向に2つの車両通行帯があるときは、速度の遅い車が左側の通行帯を、速度の速い車が右側の通行帯を通行する。答えは×です。車は同一方向に2つの車両通行帯があるときは、左側の車両通行帯を通行しなければなりません。右側の車両通行帯は追い越しなどのために開けておきます。また、3つ以上の車両通行帯のある場合と間違わないようにしましょう。同一方向に3つ以上の車両通行帯があるときは、最も右側の車両通行帯は追い越しなどのために開けておき、その他の通行帯を通行します。この場合、速度の遅い車が一番左側の車両通行帯を通行します。そして速度が速くなるにつれて順次右側よりの車両通行帯を通行します。問題14、左端の通行帯がバス専用通行帯に指定されている道路では、普通自動車は交差点を左折する場合や緊急自動車に進路を譲る場合でも、その左端の通行帯を通行することはできない。左端の通行帯がバス専用通行帯に指定されている道路では、普通自動車は交差点を左折する場合や緊急自動車に進路を譲る場合でも、その左端の通行帯を通行することはできない。答えは×です。普
通自動車やバス以外の自動車は原則としてバス専用通行帯を通行してはいけませんが、次のような場合は通行することができます。右左折するため道路の右端や中央、左端による場合や工事でやむを得ないとき、緊急自動車に進路を譲るときはバス専用通行帯に指定された通行帯を通行することができます。また、小型特殊自動車や原動機付き自転車、軽車両は、左端の通行帯がバス専用通行帯に指定されていても、通行することができます。問題15。交通整理の行われていない道幅が同じような道路の交差点に入るとき、右方から路面電車が接近してきたが、左方車が優先なのでそのまま進行した。交通整理の行われていない道幅が同じような道路の交差点に入るとき、右方から路面電車が接近してきたが、左方車が優先なのでそのまま進行した。答えは、×です。車は、交通整理の行われていない道幅が同じような道路の交差点で、交差道路から路面電車が近づいてきたときは、右側左側に関係なく、その通行を妨げてはいけません。車を運転している場合、交差道路を通行する路面電車に対しては、右側左側に関係なく妨げてはいけないことにご注意ください。なお、道幅が同じような道路の交差点で、交差道路から車が近づいてきたときは、左側から近づいてくる車の通行を妨げてはいけません。左方車が優先です。問題16。警察官が手信号で腕を横に水平に上げているときは、警察官の身体の正面に対面する交通は、信号機の黄色の灯火と同じ意味を表している。警察官が手信号で腕を横に水平に上げているときは、警察官の身体の正面に対面する交通は、信号機の黄色の灯火と同じ意味を表している。答えは、×です。警察官が手信号で腕を横に水平に上げているときに、その警察官の身体の正面に対面する交通は赤色の信号と同じ意味を表しています。黄色の意味を表す手信号は、警察官が腕を垂直に上げているときで、その警察官の身体の正面に並行する交通に黄色の信号と同じ意味を表しています。なお、警察官の身体の正面に対面する交通は、警察官が手信号で腕を横に水平に上げていても、腕を垂直に上げていても、どちらも赤色の信号と同じ意味を表しています。問題17。車の停止距離は、路面やタイヤの状態に関係なく、ブレーキを踏む速さと強さで決まる。車の停止距離は、路面やタイヤの状態に関係なく、ブレーキを踏む速さと強さで決まる。答えは、×です。停止距離はブレーキを踏む速さや強さだけではなく、路面の状態やタイヤの状態、積載の状態によっても影響を受けます。路面が雨に濡れていたり、タイヤがすり減っている場合や、重い荷物を積んでいる場合は制動距離が長くなり、運転者が疲れているときは、危険を感じて判断するまでの時間がかかるので、空走距離が長くなります。停止距離は空走距離と制動距離を合わせた距離なので、路面の状態やタイヤの状態が悪いと停止距離も長くなります。問題18。他の車に追い越されるとき、追い越しをするための十分な余地がない場合は、進路を譲る必要はない。他の車に追い越されるとき、追い越しをするための十分な余地がない場合は、進路を譲る必要はない。答えは、×です。車は他の車に追い越されるとき、その追い越そうとする車に追い越しをするための十分な余地がない場合は、できるだけ左により進路を譲らなければなりません。また、追い越されるときは、危険を防止するため追い越しが終わるまで速度を上げてはいけません。これは、車が追い越されるときの危険防止と、交通の安全と円滑を図るためのものです。問題19。自動車の速度と燃料消費量には密接な関係があり、速度が速すぎても遅すぎても燃料消費量は多くなる。自動車の速度と燃料消費量には密接な関係があり、速度が速すぎても遅すぎても燃料消費量は多くなる。答えは、○です。車が走行すると、空気抵抗や転がり抵抗などが発生して、高速走行など速度が速いほどこの抵抗は大きくなり燃料消費が多くなります。また渋滞など速度が遅いときは、低速ギアを使用したり、発進には多くの燃料を消費しますので、走行距離が少ない割には多くの燃料を消費します。このようなことから、速度が速すぎても遅すぎても燃料消費は多くなる傾向があります。問題20。
徐行とは、車などがすぐに停止できるような速度で進むことであり、具体的な速度は路面状態や車の種類、積載の状態などによって同じではない。徐行とは、車などがすぐに停止できるような速度で進むことであり、具体的な速度は路面状態や車の種類、積載の状態などによって同じではない。答えは、丸です。徐行とは、車などがすぐに停止できるような速度で進むことを言います。すぐに停止できるような速度とは、一般にブレーキを操作してからおおむね1メートル以内で止まれるような速度で、時速10キロ以下の速度であるとされています。しかし、積雪や凍結などの道路の状態や、積み荷のあるなしによって制動距離は違います。また、信号のない交差点では、道路の道幅や左右の見通しの関係で、徐行に求められる速度が違ってきます。このようなことから、徐行場所では具体的な速度にこだわらず、路面状態や交通状況に応じて、直前の危険状態に対処してすぐに止まれる速度で通行することが大切です。最後までご視聴いただきありがとうございました。本面をしっかり学習したい人のおすすめは左をクリック。学科試験の勉強などでわからないことなどございましたら、コメントでご質問してくださいね。